ッケー、今日も頑張っていきましょう。絶対あれよな、絶対あそこやな、そうやな、うん、ここしかないやろっていうぐらいの蔵なっとるやん。もうここ入るしかないやん。お願い追ってくれな。ここおらんかったら俺銀河団の場所わからんで。来たー、おったー。なんか奥にハゲ、え、坊主の方おらへん、違う。黙って甘い蜜を全部よこせ。かわいい坊さんなん。え、俺これ叩かなか、待って、おい、ちょっと笑っとっただけなんやけど、ごめんて、行っておいで、メタモン。ああ、かわいい、相変わらずね、もうプリンプリンやな。オッケー、変身しろよ、言うこと聞けよ。でかーい、一発目からすごいじゃん、メタモン。キモそかー、ちょっと物足りんな。虫毒やったっけ、キモそって。これ当たったら結構入るんじゃない。あー、そっぽ向かんとってや。いけ、メタモ。あー、くそー、2回連続攻撃してくれたやん、頑張ってや。ナイス、急所に当てろ。あー、惜しいけど次で行くんじゃね。もう体当たりねえぞ。お願い。あー、知らんぷりね。ナイス、メタモ、ようやく活躍した。レベル上がった。でかいでかい、よっしゃい。で、お金ももらえて、でかい。え、マジで連続で戦う、もうメタも無理やて。え、ほんまに、え、きついって、メタも連続戦いは。一旦回復させるか、いや、一旦ちょっと変身祈って。あー、ロッポ向くかー、超音波ね。うわ、混乱してまんじゃん。うわ、えぐいえぐい、これはやばい。言うこと聞かん上に混乱するのはグロいても。メタモン、あと多分1回攻撃当てるだけやね、お願い。いやー、待って、吸い取られたらもう1回当てなあかん。メタモン頑張れ、あと体力2ぐらいやろ、相手当てろ。あー、そっちじゃない、やばい、お願い、混乱でも当てろ。ナイス、いけるか。あー、もう少しや、あと2か。オッケー、でかい、混乱入ったから、もうこっからはひたすら回復しまくって、もう自滅狙い、ほんまに頼む、自滅してくれ、じゃないともう攻撃入らへんもん、お願い。あー、くそ、違う違う、ミスれ、マジで。で、あと混乱して攻撃ミスれ、お願い、頼む、ミスれー、くっそー。オッケー、ナイス、3連続急所入れ。あ、いらへんよな、体力の位置交換しやっとだけ。お願い、混乱引け、でかい、ナイスー。よう、メタモン頑張った、5分ぐらい発電初期。あ、でかい、ってことは、向こうに戻れるやん。あ、ありがとう。俺、プーさんじゃないけど。ありがとう。で、まだ歩数に正直余裕があるから、傷薬買いに行こうか。で、ポケモンセンターにも行きたいな。あ、どうしよう。傷薬だけでいいかな。歩数節約で、傷薬だけ買って、うん、そうしよう。待って、どっちやったっけ、このまま真っ直ぐ行けばあるっけな。あるある、よかったよかった。で、発電所センターに戻ったらいいだけやから、ポケモンセット、あ、じゃあ、フレンドリーショップで一旦買い物してからやね。ちょっと今回は傷、いい傷薬を贅沢に3つ買って、で、傷薬1個買っとこ。やだー、いい買い物だ。で、向こうに戻ったらいいだけやね。オッケー。ごめんな、女の子。1ヶ月ぶりに戻ってきたで、1ヶ月ぶりじゃ、1日ぶりや。あ、お前一回突っかえる。オッケー、これで発電所の中に入れるはずやね。いやー、結構補正節約できてない？はい。お、いい音じゃん。開いたね。じゃあ入れるやん。でかい。うわ、バレた。え、俺どこ行けばいいんやろ。とりあえずさっき男の人
左曲がっていったから左曲がっていったらおるんかな。うわあ、これ絶対戦わなあかんやつやん。一旦メタモン回復しよう。メタモン勝てるかな。お願い、頑張れ。マスは変身、レベル高いな。うわ、ヒルネ始めた。またかよ、今日もかよ。もうメタモン寝たから無理。もうほんまにあかんわー、メタモン。え、ハンコックが、うそや。なんだっけ、ポッタイシ。あんこかぽったいしに進化しちゃって、かわいい。お、この人だけ髪色違う。この人あれちゃん、リーダーみたいな人なのかな。お、幹部やって。え、めっちゃ強いんじゃん。髪型特徴的。いいね、そういうのも個性でいいと思うよ。マーズ、火星かな。あ、ぽい、火星や、後ろが。なんか。え、あなたまた寝てんの。もう、ずっと寝とるやん。やめてやん。変身するわけないよな。起きひん。痛い。メタモン起きろ。起きろ。メタモン。あ、猫騙しされたらさ、起きるんじゃね。え、起きんの。メタモン。メタモン、そろそろ起きてもらわな、やられるで。メタモン。メタモン起きろ。あ、えらい、変身しろ。なんで知らんぷりやねん。オッケー、ようやく変身した。なんか太ったな。一角ぐらいしかないんか。オッケー、ナイス。お、結構入るやん。急所ね。えらい、メタモン。ドラゴ、メタモン、マジでここで奇跡起こしてくれ。先に動いて攻撃当ててくれたら倒せるから頼む。先に、あー、マジかー、メタモン。さすがハンコック。ハンコック終わらしてまえ。さすがハンコック。ハンコック行ってまえ。もうメタモンの恨み晴らせ。ナイス。あ、バイバイしてくれるんやね。お、みんなどっか行ってやん。で、あ、これがお父さんじゃない、さっき言っとったちっちゃい女の子の。あ、よかった。あ、娘来た。感動の再会や。あ、臭いやって。思春期やな、これさ。俺、あ、自分で帰らなあかんのね。連れて行ってくれるかも。名前考えしとったらあかんよな。自分で歩いて帰るわ。一旦ポケモンセンター戻ろう。メタモンまた弱ってもたから、そろそろ言うこと聞いてほしいんやけどな。やばい、これポケモンセンターギリギリ間に合わへんかも。マジかー、メタモン回復させたかったな。じゃあ今日はこれでポケモンセンター回復してから上の森の方に進んでいきます。それではまたね。